こんな感じになります。これは着てる着てない、うん、作品って言いたくなる。多分これ終わったら私早速チェックするんだと思います。昨日ね、紫藤さんに深く聞かれたの。なんで多分なんかもうセットになり始めてる。憲法第9条法でっていう持ってくれるやつ。こんにちは、シトレイです。楽天ファッションウィークストリートスナップ後半ですね。今回はですね、またまた、面白い人がたくさん出るかなと思います。大阪のミスかわいいがいますね。あとはパリでもあったファッション大好きの元気の塊みたいなスタイリストさんだったりとか、あとは私の一押しの、ロン毛のモデルメンズ、あとは、まあ、皆さんご存知、日本を代表するモードのモンスターが出たりとか、いろいろ出てます。ぜひぜひお楽しみください。どうぞ。出てますのバイヤーです。はい、今日はどこに来ているの？今日は傭兵王のショーに来ました。なるほど、こちらになります。どう、そしてどうでした？傭兵王の、はい、すごい良かったです。シューズが今回初めて、うんうんうん、展開がスタートするみたいで、うんうん、すごい素敵でした。傭兵王のです。この、はい、羽、はい、襟かな襟か羽が、はい、傭兵王ので、はい、ジャケットがヴィンテージです。ヴィンテージで、中のシャツがもう古着です。古着で、この、バッグはもしや岸田美希ですかなって思った。ディテールがそうかなって思った。パンツ持ってるとなんかすぐ分かるようになるね。そして靴がモッツェガベノタです。かわいいです。で、全身がこんな感じになります。ほのかちゃん大阪ぶりに会ったんですけども、東京のファッションと大阪のファッションってなんか見てて、なんか違いがある？すごい、東京やっぱり歩いてる人もエネルギーがあります。そう、まあ、全然やっぱり大阪の、まあ、街自体が全然違うんで、うんうん、すごいエネルギーを感じました。大阪でもお店やってるけど、たまに東京でもポップアップやるんだよね、はい、見に行きます。お願いします。じゃあねー。ます小木様菜です。はい、はい、本名です。はい、パリでも会いましたけども、今日も今日で可愛い格好をしています。さあ早速聞いていきたいんですけども、はい、中のトップスはこれは着てる着てない、うん、着てる着てる着てる着てないっていうのがやりたかったんですよね。なるほど。フェイベースのね、ピターっとしたのを着てみました。こっちはね、MM さんです。あ、MM6 で、このこっちはね、マルジェラさんです。マルジェラ、かわいい。だって洋服かな、何かなっていう。さっきアマドって言われた。アマドじゃねえよ、アミドだよっていう感じをやりました。あと今朝とかね、みたいなね。そうなんです、かわいい。そして、ボトムスはこれは下北の本当にお外で買いました、はい、うんうん、駐車場がバーってたまにマーケットみたいになってる。なってる。軍物だよね。これね、リバーシブルなんですよ。わお。本当はこっちが表地で、うんうんうん、こっちは裏地なんですよね。へえ。朝このこれが一番初めに毛羽立ってる。これだ、これだ。毛羽立ってしまいました。そこで着ようと思ってお家出たら寒いと思って、まあね、あったかくしようと思いました。なのであったかいんですね。そして、靴は安定のマルジェラです。はい、遠くで回ってると思うんですけれども、はい、どうでしょうか。アワード取ったところとか昨日とかも、はい、うん、知らないブランド全然あるんですよ、うんうん、知らないブランドもすごい面白いですよね。ねえ、なんか知らないブランドの方がなんか結構海外で評価されたりとかね。台湾のブランドさんだったりとかも全然知らんけど、うんうん、あと本当にショーで見ると触ってみたいと思うので、うんうんうん、ここから触れるところを探しに行こうかなと思ってます。プレス事務所とかね、うんうんうん、本当に DM 送って私にインビテーションください、ください、くださいって始まった投稿でなんで、すごい初体験です。それはすごいね。なるほど、じゃあまた投稿で、はい、いろいろ会うと思いますけれども、はいはい、よろしくお願いします。すいません、光栄でございます。ありがとうございます。わたるです。はい、職業はいろいろやってるんですけど、今この会場でやってるのは、うん、僕が主催するポップアップショップを今やっていて、うん、まあ、好きなデザイナーの洋服だったりとか、まあ、後ろには今ちょっと香水とかあったりするんですけど、まだあまり世には知られてないけど才能があるとか素晴らしいものを皆さんに紹介したいなってことで、うん、ラウンジサイっていう名前でいつも
やらせていただいてるんです。東京は今まで半年に1回ぐらいかな、ただ今年は結構もうちょっと増やしてやるので、もういくつかまた別のイベントがあったり予定は今入っているんですけど、今日着てるのはこんな感じになります、はい、そのジャケットは上も下も全部なんですけど、D セカンドって今こちらのニューヨークに住んでいる日本人のデザイナーがやってるブランドで、もともと古着屋さんのお直しとかをやってる方が始めたブランドなんですけど、なんでこの洋服のインスピレーションはもともとそういうワークウェアだったり古着のヴィンテージものを再構築して作ってるっていう、アルチザンっぽいというか手の込んだ感じがします、素材とかね、なるほど。そして靴は、靴はこれはオーガスタっていうイタリアのブランドなんですけど、いわゆるアルチザンブランドって言われるようなブランド。ダル君ってアルチザン着てるイメージめちゃくちゃある。そうですかね、うん、渡る君とそのアルチザンみたいな洋服の魅力は、作品って言いたくなる、商品って言いたくないような、こう長く一個一個付き合って愛情を持って接していけるっていうのが僕は一番魅力的かなと思いますね。なるほど、ありがとうございました、はい、ジャーニー、ありがとうございます。善次郎、美容師です。美容師さんなんだ、はい、どこの美容師さんなの。表参道のゆるくっていうところで美容師してて、アパレルとネイルと美容院が併設してる。僕は同じで後輩で美容師の直哉と言います。同じルイク、はい、今日の着てる洋服を聞いてみたいんですけども、はい、ジャケットは古着で、セットアップで。古着のセットどこで買ったの。三軒茶屋の古着屋。なるほど。そしてシャツはシューマ。ズも一緒。ネクタイは古着屋で買ったやつですか。なるほど。そして何かつけてますが、これ日高さんのコインケースですね。なるほど、はい、ありがとうございます。セットアップは、僕のセットアップこれシューなんですけど、綺麗な色、綺麗な素材だね。玉虫っていうか、憲法第9条みたいな感じですね。憲法第9条コーデっていう感じ、はい、乗ってくれる。ここが結構絞れるんで太さ変えたりとか、ここもなんかボタンで止めるタイプじゃなくて、なんかいろんな着方ができますよってやつ、はい、ボタンじゃないのがいいなと思って。確かに。そしてその柄のいいな、これ中はニードルズの 2,3 シーズン前の、へえ、すごい、ちょっとベロアっていうか、面白い素材ね、柄と、はい、光沢感がいいかなと思って。なるほど。シューズは全然韓国系のなんかヒューマントっていうブランドのやつなんですけど、お二人今日は何のショーに見に来たんでしたっけ。秋川どうでしたか。いや最高でした。洗練された感じが。私一番来たかったんだけど、美容師さんの美容師である魅力って何なの。お客さんの節目節目でなんかいろいろ携われたりする。例えば卒業式とかお客さんがどんどん成長していくにあたって、その時代に応じたりとか、その人の流行りに応じてなんか対応していくのが結構大事、おしゃれになりたいから僕らのところに来てくれる、で、まあ、僕らもその精一杯の、まあ、できることをして、その人が喜んで帰ってくれるっていうのが、今まで練習しててよかったなとか、すごいやっててよかったと思える瞬間があったりとか、明らかに表情に出るので、そこが嬉しいところです。なるほど、素晴らしい動きをありがとうございました。じゃあねー。川本奈美です。川本奈美ちゃん、はい、はい、職業はブランドディレクターをやってます。何のブランド。アパレルのブランドで、ビーネっていうブランドなんですけど、ビーネというブランド、はい、まだちょっとできて間もないブランド、じゃあほやほやだ。ほやほやです、ちょっと頑張ってます。なるほど。じゃあ、今日の着てる服なんですけども、全体的にこんな感じでございます。コートはつらい。中のビッシェこれはジャケットは私のブランドの、ビーデンっていうブランドです。あ、ジャケットになってるのね。あ、そうなんです。なるほど。あ、ジャケットとビッシュくっついたぞ的な感じ。そうなんです。かわいい。ビーデンはどこで買えるの今。もう EC サイトのみになってます。多分これ終わったら私早速チェックするんだと思います。ありがとうございます。インナーは、インナーはちょっともう覚えてなくて、数年前に買ったやつなんです、なるほど。そうなんです。シアのトップスです。で、かわいいね、透け感ってね。パンツはスローバイスライド。スローバイスライドで、バッグはメラカミっていう海外のブランドです。ここのメラカミシューズ、これは古着で買ったやつなので、
わかんない。大丈夫です、はい。ブーツかな？そうです、ロングブーツ。ファッションの魅力を教えてください。ファッションの魅力はやっぱ自分を表現する一つだと思うので、なんだろう、かけがえのないもの、生きる上で、生きてる上で。ありがとうございます。じゃあねー。ありがとうございました。柴田舞子です。ご存知です。ご存知柴田です。昨日ね、紫藤さんですかって聞かれたの。なんで？多分なんかもうセットになり始めてる。なんか似てる。ゆうくんの隣扱いじゃない。リステアのクリエイティブディレクターをしています。はい、今日はこんな感じです。そのモハモハデニムはどこのですか？シオンの毛が。モハモハデニムは、アンユーズド。アンユーズドなんだ、はい、へ、なんかパッとダウンっぽい、ちょっとふわふわしてる中綿で、中は、中はリコール。リコールなんかそういうとこ好きだよ。で、あとマルジェラのマルジェラですね。で、靴が、靴はアディダス。アディダスです。で、バッグがシャネル。はい、今日行くのが田中さん。私初めて見るんですけど、うんうん、なんか経歴を拝見してたらすごい興味深かったので。どの経歴なの？でもすごい輝かしかったんです。すごい気になる経歴をしていて、これは見なきゃということで。うんうんうん。舞子さんにとってファッションの魅力は何でしょう？魅力、唯一自分でこう音楽みたいに発信できる、ああ確かに、ツールみたいなものだから、うんうん、それをなんかデザイナーさんの作ったものとミックスして自分の色に仕上げられるっていうのがすごくファッションならではなので、うんうんうん、楽しくて止まらない。止まらない、止まらない、止まらない、ずっと止まってないいいこと聞きました、はい、じゃ ありがとうございます。ありがとうございます。はい、楽天ファッションウィークストリートスナップ後半いかがでしたでしょうか？ちなみに皆さんどのファッションが好きだったりとか、こういうのを真似したいみたいなのがあったらぜひコメント欄に書き込んでおいてもらえたらなと思います。ちなみに私がやってみたいのはですね、全部かな。全部全然違うから選べなかった全部好きだなと思いましたね。メンズの善次郎くんたちの今の男の子っぽいファッションを私がやったらどうなるんだろうなみたいな感じで試してみたいかなとは思ってます。あとはでもな、ポギーちゃんみたいなのも可愛いよね。なんかもう突き抜けてるって感じもいいしな。あとはやっぱ舞子さんはもう何着ててももう素晴らしい。はい、そんな感じでした。これ見てる皆さんでこんなお店に行ってみたいとか、こういう企画をしてほしいみたいのがあったら、ぜひぜひコメント欄に書き込んでおいてもらえたらなと思います。今年度の、ストレイ YouTube の、参考にさせてもらえたらなと思います。それではまた次回の動画でお会いしましょう。じゃあねー。